そうですね、私はもう本当にジャイアンツにねドラフトでね、入団して以来ねもう公私ともにね非常にお世話になった方なので、まあ、なかなかそのねそういうもらったね恩をねお返しする場所っていうのは全然なかったんですけど、長嶋さんはやはりねオリンピックに対してすごい思い入れの強さっていうのがありましたんで、ね、あそこでね成果をも達しるっていうことがね一つの大きな目標になったと思いますので、そこでねお手伝いできたっていうことはね非常に私にとっては今までのね感謝の気持ちをねあの場で、まあ、一緒に歩くっていうねそれだけでしたけどね、お手伝いできて本当に良かったなと思います。はい、良かったです。